はい、今日は DOZ4 のリアのタイヤ交換やってみたいと思います。じゃまずマフラーから外していきます。下2本外していきます。はい、次は取り付けの2本外します。はい、4箇所外れました。マフラー外れました。はい、じゃあインパクトで回します。ワッシャーあるんで、ワッシャーだけ気をつけてもらって。はい、取れました。はい、じゃあチェンジャー使ってタイヤ抜きたいと思います。はい、はい、じゃあタイヤレバーでタイヤの方抜いていきます。反対側にもバール入れて叩いていってきます。はい、抜けました。はい、新しいタイヤにフィードクリーム塗ります。はい、はい、タイヤ入れていきます。はい、反対側も入れていきます。はい、入りました。はい、じゃあやります。はい、2キロにします。はい、2キロです。はい、そしたらタイヤ組み付けていきます。
インパクトで締めます。はい、じゃあマフラーの方取り付け戻していきます。はい、マフラー戻し終わりましたので、これで作業完了になります。